猫が前足でこねるような動作をするのはどうしてじゃろう。 A、眠くなってきたから。 B、安心するため。 C、どっちも。答えは C、どっちも。猫がぐるぐると音を立てるのはどうしてじゃろう。 A、幸せな時。 B、不安な時。 C、どっちも。答えは C、どっちも。ちゃんと猫ちゃんのこと見て判断してあげてね。